まあ一応俺らのチームは、まあ1ラウンドとか2ラウンドずっと20やったじゃん。俺はまあ大丈夫だけど、メンタル的に。ひなのさんか、おばあさんは、絶対危ないと思って、なんか心配した。まあ俺も大丈夫っていうのもおかしいな。俺も正直なんか、きつかった感じはあるけど、俺は俺の普通のメンタルは、コントロールできるから、あと、一応、まあ、CR カップは、俺が一応チームリーダーだったから、まあ、チームリーダーがメンタル壊れちゃったらこのチームは終わりだからね。だからまあ、大丈夫大丈夫って言いながら、やって最後チャンピオン取ってよかったね。まあ俺もひなのさんとかトワさんの気持ちわかるから、まあ小さいなミスで死ぬ時もあるし、まあわかるからね。まあ悔しい気持ちもあるし、まあチームに迷惑じゃないとか、それも、その気持ちもあるし、まあ、全部わかるから、普通に大丈夫大丈夫言ったら、大丈夫。大丈夫になる。まあ、最後のチャンピオンは、俺が強いってチャンピオン取ったとかじゃなくて、普通に、まあ、トマさんと、ナオさんがめっちゃ集中してやってくれたから、勝った感じだね、正直。最後の、なんか、最後の試合じゃなくて、まあ、今、なんか、4ラウンド、4試合するときまでなんかずっと負けちゃって、メンタル的に多分めっちゃやばいと思ったけど、ちゃんと最後に集中してもらってよかった。まあこれも経験になるから、まあずっと負けても1回は勝つとできるんだってわかるから、諦めずにできるんじゃないかな、次も。みんな。リスナーにもいいんじゃねこれ。まあゲームと現実と違うけど、ずっと失敗してもあれじゃん。一回、俺らはずっと負けても一回勝ったじゃん。できる時もあるよ。